皆さんこんにちは。さすがのめんです。今回はいよいよベレクジ・インドミタブルを完成させます。前回は組み立てからベースカラーまで進めましたが、今回はここから表情や金属の質感、そして足元までこだわって命を吹き込んでいきます。このミニチュアで一番楽しみにしていたのがお顔と足元のオルクなんです。英雄らしい力強さを出せるのか、そしてオルクをどこまで生々しく仕上げられるのか、そこを意識しながら塗装していきます。ベレクはエイジ・オブ・シグマーに登場する勢力ストームキャスト・エターナルズの戦士です。ストームキャスト・エターナルズを一言で言うと、神に選ばれた英雄たち。シグマーという神によって命を授けられ、人々を守るために何度でも戦場へ送り出される存在なんです。見た目は大きな鎧をまとっていて、ウォーハンマー 40K のスペースマリーンにも少し似ていますよね。私も最初は未来版とファンタジー版みたいな関係なのかなと思っていました。でも実際は全く別の世界のお話で、スペースマリーンとは関係ありません。こちらは剣やハンマー、ドラゴンなどが活躍する王道ファンタジーの世界です。そんなストームキャストエターナルズの中でも、このベレクは特別な記念モデル。ウォーハンマーストアのオープンやリニューアルを記念して制作された存在感のある一体です。まず目を引くのはこの巨大なウォーハンマー。敵にとどめを刺したその直後、次の敵をまっすぐ見据え、今にもハンマーを振り上げそうな姿勢が本当に惜しいですよね。そしてこの豪華な鎧、ストームキャストエターナルズらしい神々しさが詰まっていて、細かな装飾まで丁寧に作り込まれています。私が気になったのは、このハンマーに書かれたルーン文字のような装飾と、腕に描かれた白いドラゴンのような紋章。腕の紋章は横を向いたドラゴンに見えるんですが、ベレクはリベレータープライム、つまり分隊長の役割を持つユニットです。このドラゴンは所属する部隊の紋章なのかなと思って調べてみたんですが、はっきりした情報は見つけられませんでした。もし詳しい方がいたら、ぜひコメントで教えてください。そして私がさらに好きなのが足元です。倒れたオルクがいるだけで、この直前までどんな戦いをしていたんだろうと想像が膨らみます。周りにはどれくらいのオルクがいたのか、どれほど激しい戦場なのか、そんな緊迫した空気まで伝わってくる気がするんですよね。こんな感じで物語が見える造形ってウォーハンマーのミニチュアならではの魅力だと思います。なので今回は鎧をきれいに塗るだけではなく、お顔や足元のオルクまでしっかり作り込んで、ただの金色の騎士ではない、数々の戦場をくぐり抜けてきた歴戦の英雄に見えるような一体を目指して塗装していきます。そういえば、エイジ・オブ・シグマーのミニチュアを見ていて、最近すごく気になっている勢力があるんです。それがデュアリン。いわゆるドワーフです。
まだ詳しいわけではないんですが、重厚な鎧や武器、職人気質な雰囲気がすっごく刺さるんですよ。昔からゲームでもドワーフってついつい選んじゃうタイプで、考えてみたら私の好きなキャラクターって結構偏ってるんです。爬虫類だったり、ドワーフだったり、巨人族みたいな大きくてパワーがありそうなキャラクターだったり、可愛い系ももちろん大好きなんですが、ごついとか渋いっていうデザインを見るとつい足が止まっちゃいます。だからウォーハンマーって本当に危険な沼なんですよ。勢力がたくさんあるので、これもいいな、あれもかっこいいなって見ているだけで欲しくなっちゃう。もし、めんちゃんこの勢力好きそうとか、その好みならこれがおすすめというのがあったら、ぜひコメントで教えてくださいね。初心者なので、皆さんのおすすめを聞きながら少しずつ知っていけたら嬉しいです。とはいえ、問題はお財布です。ウォーハンマーって本当に沼なんですよね。ミニチュアも欲しい。塗料も欲しい。筆も欲しい。ベースデコの素材も欲しい。あ、この色あったら便利そう。あ、このテクニカルカラー面白そう。なんて見ていると、どんどんカゴに入っちゃいます。そして昨日は極めつきに勢いでボルテックスターラーを買ってしまいました。前から欲しかったのでつい。だからしばらくは節約です。でも本当にウォーハンマーってミニチュアを買うだけが楽しみじゃないんですよね。塗装用品を少しずつ揃えていくのも本当に楽しい。筆を変えるだけで塗りやすくなったり、自分の腕が上がったように感じたり、新しい塗料を一色試してみたり、こんな使い方があるんだっていう発見もたくさんあります。最初はこれ全部必要なのと思っていたんですが、少しずつ道具が増えていくと、自分だけの作業机が出来上がっていく感じがして、それも趣味の楽しさなんだなと思います。もちろん、一気に全部揃えなくても大丈夫。私もまだまだ初心者なので、これ便利だったよとか、最初はこれがおすすめなんていう情報をいつもギャングに教えてもらっています。ウォーハンマーって知れば知るほど世界が広がる趣味ですね。なので焦らず自分のペースで少しずつ集めて少しずつ塗って長く楽しんでいこうと思います。さて、塗装もいよいよ大詰めです。完成してみた感想は自分の中では70点くらい。もちろん満足している部分もたくさんあるんですが、もっとかっこよくできたなぁと思うところもちらほらあります。今回の敗因は多分筆。どの筆もだいぶ傷んできてしまっていて、思ったように動いてくれませんでした。しかも途中ではシェードブラシとドライブラシを間違えるというポンコツっぷり。そのせいで最後は古いたわしみたいにガサガサになったドライブラシを使うことになってしまいました。思い通りにいかない場面もありましたが、その分たくさん勉強になった気がします。やっぱり筆って適度に買い替えるのが大事ですね。私は普段タミヤの面相筆を愛用しているんですが、皆さんはおすすめの筆ってありますか？これを機に
ちょっと高価な筆にも挑戦してみようかな。もしかしたら突然すっごく上手になっちゃったりして。なんて、それは冗談です。でも実際、筆によって塗りやすさって結構変わる気がしています。今でこそあまりはみ出さずに塗れることも増えてきましたが、最初の頃は100円ショップの筆を使っていたので、本当にはみ出してばかりでした。みんなこんな難しいこと普通にやってるのって絶望したのを今でも覚えています。だからこれから始める方は自分が下手なんだと思わなくても大丈夫。道具が変わるだけで一気に塗りやすくなることもあります。そしてそろそろベースデコも完成。今回はテクニカルカラーで地面を作って草もちょっとだけアレンジしてみました。思いつきで色をつけてみたんですが、意外と自然な仕上がりになってくれて一安心です。ベースが完成するとミニチュア全体がぐっと引き締まりますよね。ということで、ベレクジ・インドミタブル完成です。どうでしょうか。個人的には反省点もありましたが、それ以上にまた一つ成長できたなと思える一体になりました。今回は初めて血の表現にも挑戦してみたんですが、これが思った以上に楽しかったです。返り血が垂れて固めの視界が塞がったベレク。足元のオルクには打ち付けられたような内出血の跡を入れてみたり、湿った地面にはいびつな血だまりを作ってみたり、こういう表現、私結構好きかもしれません。もちろん、毛皮やマントのグラデーションにもこだわっています。後ろ姿までしっかり見応えのある最高にかっこいいベレクに仕上がりました。このベレクのここがかっこいいとか、この部分、この塗料を使ったらいいかもなんてアドバイスもぜひコメントで教えてください。これからも少しずつ技術を磨きながらもっとかっこいい作品を作れるよう頑張っていきます。今回も最後まで動画をご覧いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。さすがの麺でした。バイバーイ。